こんにちは。ちょっと番外編じゃないですけど、ウィンドウですけど、もちろん手巻きなんです。これ手巻きなんですね。今はパワーウィンドウですけど、手巻き手で開けるんですけど、これ全然開くんですけど、聞こえます？バキバキって言いません？これこれの音が何なのか。これね、僕なんかフィルムが入ってると思ってたんですよ。今の車みたいに防湿っていうか、内張りとこのドアの間にこう透明なフィルムがね貼ってあると思ったんですけど、どうも貼ってないらしいんですよ。ちょっとこの音の正体はこの、聞こえますよ？これ普通のこっからですよ。これなんでこんな音がするのか、この音の正体を探るショータイム正体を探るショータイムね100点だな。というわけで、その正体を探るショータイムを皆さんを招待したいと思いますというわけでこれをやっていこうと思います。というわけで今日もよろしくお願いします。何で止めてあるのかな。これを取らないと多分取れないと思うんですけど、これね、こういうのってすごく怖いんですよね。もう古いから取るときにバキッとかねなっちゃうんですよ。ピンが入ってるのか何が入ってるんだろう。ちょっとこじってみたいと思います。これ内張り剥がしみたいなのがあるんですけど、これでねちょっとねこの内側がね何かピンがあるのかな、どうなのかな。ありますね。やっぱりこれね、これ今映ってるかな。ここに、ね、真ん中に針金があるんですよ。わかりますね。今ちょうどこれ触ってるんですけど、これちょっと分かんないかな。抜いた方がいいかな。つまりね、ここに、ね、ピンがあるんです。これね外れれば分かるんですけどね。やってしまった。一番やってはいけないこと。これ見つかんない。これどっち転がってたかな。カランって言いましたね。これね見つかんないですよね。このピンって細くって、これっぽいな。これだな。多分ねこれだと思います。これがつまりこう入ってるわけですね。これはなくしちゃいけないんで、こので、そうするとこれがね抜けるんですね。ここにこの溝に入ってるわけですね。ピンがわかります？この溝があるの、ここにピンが入ってて止まってるんですね。あれやっぱビニールあるけどな。これありますよね。これが多分おかしいな。これなんかねすごい詳しい人に聞いたらないっつってちょっとわかんない。年式とかによるかもしれないですよね。でもそれはありますよね。いろいろ改良されてるんで、これね多分同じくピンが入ってるんですけど、多分ねこっちはもう回らないから、どこかな、見えないですね。ここにはピンが見えないな。最近ね老眼ですかね、目がねピン見当たりませんね。この溝にピン入ってないのか、ちょっと待ってくださいね。これかな。ありましたね。これはねちょっとこれじゃできないかな。これでこのなんかこう引っ掛けるこのなんかタイ感じので、ちょっとこれっぽいんだよな。これ出てきたんじゃないかな。これだと思うんですよ、多分。そうですね。これさっき落としましたから。でこれ抜く時抜きましたね。抜く時やっぱりちょっと角度を覚えた方がいいですかね。確かにここやれば開くんですけど、これドアのオープナーですけど、最初こうでなんていう向こうと角度が違ってもこうでもおかしいんで、やっぱ助手席外さないならいいんじゃないですか、とりあえず。そうですよ。いっぺんにやらない方がいいって小野さんから聞いたんですけど。そうですよ。助手席片方ずつやってくださいね。本当そうです。すみません。そうですね。助手席見てやればいいです。すみません。必ず片方ずつやってください。さあでこれがあとですね、どこがこんなんかありますね。これ明らかについてる。ここにもなんかある。なんかねこれ鉄のフックかな。古い車って今のやつってね、丸いプラスチックのっていうのに入ってるんですよ。クリップっていうんですけど、これねここは丸いけど、この辺はちょっと鉄のクリップっぽいですね。こういうね、ちょっと覗いてみましょう。こういうやつこれねすぐ破れちゃうんです。これ危ないですね。これ危ない。このボタンをちょっと、ボタン関係ないかな。関係ある。これねよかった。これをね取らなきゃいけないですね、多分。これボタン取れないのか。取れないですかね。こっちは取れるんじゃないですか。こっちは取れる。頭丸いですけど。ちょっと怖いですねこれ。怖いなって。ちょっと待って。いや取らなくていいかな。
こにもここにも丸いのあるって言いました。これ100円になりましたね。これしかもですね、昔のっぽいですね。あ、でもね、そんな昭和43年別に普通に今でもある。まあでもこれ100円儲かりましたね。ってことはここはないんだな。あるな。なんか確かにシュートのやるとここは取れそうにないでしょうね。でもここにフックがあるとこれね、ちょっとこれすごいですね。これちょっと取っときたいぐらいですね。昭和44年3月22日のエッソガソリン10リッター分の明細ですね。すごいですね。多分ここにだから昭和44年からこれ多分入ってたってことですね。堀野さんですね、サインしてるの。これ堀野さんどうしてるんですかね今。京都市東山か。車両番号1718だったんですね、これもともとは。1718でしたね。でですね、全然進まないですねこれ。楽しいな。これはこれはですね、これはねもう全くもう見えないんだけど、ちょっとこれはもうちょっとというわけで、これね中にフックがあるんですよ。なんかひょっとしたらこれを起こして取るんですかね。これ分かります？この茶色い錆びてるこの真ん中分かります？このフック、これをこうなんていうんですかね、ちょっと起こすんじゃないですかね。これ見えるかな。なんかそんな気がしなくもないですね。これちょっと一回起こしてみましょう。これを違う。痛いな。違うのかな。とりあえず上どっか取れないかな。これちょっと養生テープ貼りましょう。ここはまあちょっとやって外したいところだけど、この辺になんかついてるっぽいでしょ。違う。これね違う。今見たんですけど、今みたいにクリップでバンバンって入ってるんじゃなくて、これね、これは多分ですよ、ボディ側からこうやってフックが出てて引っ掛けてあるだけです。ってことはこの辺は多分そうなんですよ。みんなこれ引っ掛けてあるだけかもしれない。上にずらす、ってことは上にずらすってことはこの下がどうなってるかを見ないとですね。この金具が僕は気になるんですけど、これがこういうふうにやっぱり刺さってるのかなこれ。というわけで下にも養生テープを貼ろうかなと。失敗しちゃった。作業ちょっと横着あれでちょっとあれですけど、でここに1個ありますね。抜けましたね。抜けたけど怖いなこれ。やっぱり鉄のピンですね。これ古いの僕も見たことあるんですけど、プラスチックのクリップじゃなくて鉄のこの怖い。抜けましたね。そうこういうやつ。これすげえ錆びてる。なんか強くない感じ。これは抜けたんじゃなくてね、こっちのこれから外れちゃいましたね。あとはちょっとこれねやっぱりいかんすよね。これお茶事するからこれ結局言うじゃない普通じゃちゃんとやらなきゃダメですよ。結局もう一回貼らないけどね。よし、これでじゃあもう一回ここにもこれ100円とか100円でしょってあるのかな。抜けました。よかったですね。さあこれで下の何箇所抜けましたよ。4箇所か。さあこの前取れたんですけど、まだあるのかな。全然痛くないですけど、これ今さっきちょっとすみません、僕だけ分かってるみたいな感じですけど、なんかね変な引っかかり方してるんですよね。ここにもあるのかなこれ。再利用しましょう。ここもフックでしたね。でもねなんか次が違ったんだよな。ここもフックかな。なんか取れたっぽくないですか。ちょっと下から見てみます。あとの2箇所はさっきの鉄のフックですね。これどこなの。すみません、ちょっと今電話が鳴っちゃって。あとね2個のフックもどうも鉄のフックなんで、これも上から抜いた方がいいかな。もう何しろもうこの要はこれ木なんですけど、合板っていうかこれ何ていうんですか、なんか圧縮してるみたいな。今もこれだと思うんですけど、大体スピーカーの裏みたいなやつですよね。そう別にこれケチってるわけじゃないですよ。これケチってる
なんか湿気を吸いそうなそうちょっと毛羽立つ感じ。はいそうあれです多分あれなんですよ。あれねすごい荒れるんですよ。今の車でも一緒です。だからこれ古いんで余計曲面が作れるからそれにしてんじゃないですかね。え曲面が作れるからそれにしてんじゃないですかね。これね多分曲面が作れるからこれにしたいんちゃう。初めて聞きましたわざとやっぱこれですね。原因は取れましたね。これ内張り正体はこれですね。これがもう絶対これだね。これ一応やってみましょう。仮にはめてこれ今一回縛りましたね。これですね。ほらこれちょっと今のちょっと自分でもちょっともうこれはどうするかってもう意味ないですよね。もうこれはどうにもしようがないですね。これ型取って交換ですか。まあぶっちゃけて型取ってこれまたこう貼るかですね。ブチルテープっていうのがあるんですけど、こういう専用のブチルテープで貼るかもうなしかですね。これねもうだからもうこれ今僕がすごい力かけてもうつまり40年って43年式だからこれは53年分の53ってことなんですね。47です。47年47年か48年分だと思います。いやこれ43年式なんですよ。あれ昭和47年僕の年になっちゃう。もう50年経ってるんですよ。なるほど。はい。つまり僕の6個上で計算すればいいですよね。50合ってるじゃないですか。53年だ。すいません。いや違う僕は間違えてました。本当許してください。いやだから僕は間違えてるんです。まあちょっと悪も逆にあれなんです。で53年それは無理ですよね。もう縮んじゃってんだこれ。この形でもう固まっちゃってるんですよ。つまりこうあるわけですね本来は。これをドライヤーで炙ってもう一回貼るっていう。いやもう無理だな。もうだって役目果たしてないもんこれ。でこっちもあるんですよこれ。変えるなら両方変えたいですよね。変えたいですね。変えたいけどまあそうですね。型紙取って貼るのか。これ多分これでも全然今まあでもついでにこういうとこちょっとグリス持っときたいですよね。これ会長でこれまたねこの手巻きのウィンドウってすごい考えて、特にこのスバラまたこれがまあ傘っていうかこれにガラスは乗ってるんですね。これこうなってるんですよ。こうなってこれね今のっていうか比較的最近の手巻きだとまあ簡単に言うとですよ。こうバッテンにこの先がバッテンに乗っててこう上がらせるですよ。イメージですね。こうなんていうのかな巻くとこれまたちょっと違うんですけどね。ちょっと今の違うな。パンタグラフっぽいってちょっと違うな。まだなんて言うんだろう。これはすごく簡単だけどよくできた原理でわかりますかね。このなんかこれの動きがね。これはこの裏側にちょっと当てたらこの裏側にまあなんていうかつながっててですね。これがこのレールのここでくるくるっとまたこっちへ動くわけですよ。こういうふうに。でこれが今度は外側へ来るわけです。こっちへ。こういうでこう来てはい上がりましたよ。ちょっと説明が本当に全然できない。まあでも本当に車ってもう昔からですけど本当にこういうのよく考えてあるなって思うんですよね。これも限られた重量でこれもつまりまあ途中でもしかしたら修理してる可能性もあるんですけどこれもう53年経ってもこれ動くわけですよ。すごいシンプルな作りなんですけどよくできてるなと思うんですよね。でこのガラスはこの溝に沿って動いてるわけです。でまあこういうところも給油してちょっと型紙はどうするか考えたいですね。であと金具だったところはここは引っかかってるだけでしたね。やっぱりこことこの3箇所は引っかかってるだけでこの12345これねこれ鉄が残っちゃってるんですよ。あとは鉄が取れたけどここは1個残っちゃいましたね。これ抜いといた方がいいですね。これイライラするんですけどできるだけじわじわ抜きたいですよね。これはねこっち側に残しといても別にいいんですよ。もうどうせつけるんだから。だけどこっち側に残しておくとつけにくいんですよ。つまりこっち側につけてドンとはめたいところですね。やっぱりこれ焦っちゃダメですよ。ゆっくりね。全然もうサビサビですもん。
でまあこの内張りもどうするかですよね。これ基本的にその意味のないものをつけないですね。やっぱり車って必ずついてるような意味があるので、まあ、つけといた方がいいと思う。ただ実はね、ちらっと本当聞いたら本当に詳しい人なんですよ。スペシャリストは素晴らしい。こんなの知らないって言うんですよ。その辺がね、だからちょっと分かんないなと思いますけど、とりあえずまあこれはいずれに、まあ、貼るにしても貼らないにしても、まあ今回は見送りですかね。まあちょっとね、まあちょっとこれでもまあもういいかなって言っちゃって。まあでもこれで音は解決なので、そうですね。はめ直せばいい感じですね。全くそのおっしゃる通り。もうこれハサミで切った方がいいかな。またこの、ね、あれがダメになっちゃうんで。ハサミ。そういえば最近切り絵師見ませんね、テレビで。まあそうですね。昔から頻繁に見るもんでもないんで。昔ね、お正月とかはよく正月だったら多分出てるんですかね。なんかこうやってね、とか言ってね。まあだからちょっとどうしようかなって、まあなしでもいいのかなと思うんですけどね。まあでも貼っといた方がいいかな。こういうの貼ってまたバキバキ言うっていうね。50年後ですよ。50年そう思うとすごいですよ。だってこれが53年経ってるってことは、これに乗ってた人が例えばこれね、実はまあ名前は言いませんけど、最初に買った人の名前分かってるんですよ。新車保証書が前言いましたね。残ってて、これね女性です。ただでしょ。昭和43年に免許を取ってて新車で買ってるんですけど、昭和43年に免許を持ってて新車で買ってるってことでしょ。昭和43年に最低でも18歳じゃないといけないですね。待てよ、16歳でもいいのか。この頃軽免許ありますもんね。まあ16歳でとりあえず18歳とするとですよ。もし18歳だとしたら今53足して18足す53だから、2クリアが71ですか。はい。71歳。僕の母親と同い年ですね。もし18歳なら。ただ僕これあくまで憶測ですけど、ちょっと吹きながらすいません。18歳この当時にですよ。18歳免許取り立てで新車保証書があったとか新車で買ってるんですよ。イニシャルも入ってるんで。買いますかね、新車。買ってもらったかもしれない。買ってもらった。ありえます。ただ僕の母親と同い年だとするとですよ。僕の母親の名前はちょっと言わないのいいかな。比較的今でもそんなおかしくない名前っていう、なんていうんですかね、そんなに古い名前じゃないんですけど、この、新車保証書の名前の人でだいぶ古い名前なんですよ。ちょっとそれ分かんないですもんね。でも名前ってだいぶね、例えて言うならですよ、八千代とか道、でもそんな古くないか。おばあちゃんだったらあるかなっていう名前ですね。そうですよね。だから僕はまだ健在だと信じたいですね。しかもですよ、こんなこと言ってあれですけど、これ僕がオークション会場で仕入れてきたんですけど、ナンバーは新車のナンバーだったんですよ。ってことは京都市内で名変してる。京都って言っちゃった京都ナンバーだったんですけど、京都じゃなくて京だけのナンバーで、京で同じ地域で名義変更してるか、あるいは家族内で名義変更してる、あるいはですね、ずっと乗ってたという可能性もあるんですよね。僕ね、その可能性ないことないと思ってるんです。何人もの手を渡ってきたらね、多分保証書とか新車の取りなくなると思うんですよね。なんでかというと、ポピュラーな車でもすごく意外と今でこそ価値がありますけど、昔はもうその辺にゴロゴロしてた車なんで、僕はひょっとしたらワンオーナーなんじゃないかななんて思ってるんですよ。だけどね、これつまりオークションで仕入れてる車って、要は基本的にはどの車屋さんがオークションに出したかとか絶対ダメなんです。絶対言わない、タブーなんですね。それはもちろん個人情報なんで僕はその人の名前は保証書で分かりますけど、その人のことを尋ねていったりするとですね、それはやっぱ問題あるんですね。あなたの車は私が乗ってますって急に言われても知らないですよね、確かにね。多分それはもうご法度ですね。なんで僕はもし車検が取れたらですね、一回ネットでちょっと検索だけしてみようなんてもしかしたらお元気にまだ暮らしてらっしゃるかもしれない。とりあえずね、水拭きで落とせるだけ落として、ちょっとビニールをどうするかね、ちょっと考えるとして、こういう時って皆さん知ってると思うんですけど、本当に養生テープじゃダメです。ガムテープとかダメですね。マスキングテープも全然いい。マスキングテープもねいいんですけど、これね、もうガムテープとか残っちゃうんですよ。やっぱり養生テープがいい。やっぱり養生テープが養生テープである意味があるわけですね。養生テープね、もしなくてちょっとガムテープでいいやとかも別に
短時間なら大丈夫かもしれないですけど、本当に紙のガムテープとかだと本当にめくれなくて、できれば布ならまだいいかな。まあでもやっぱり養生テープ安いんで、買ってください。200-300円だと思うんでね、買ってもらった方がいいかなっていう。まあ、ガムテープ貼るなら一回服に貼るとかね、服に貼ってから貼り付けるとかすれば多少粘着力弱くなりますかね。そういうなんかアイディアをポッポ出されちゃったら僕立場がないって言って、ガムテープを使う場合はこのいやでもそう本当今のシュウ君の言った通りそれはいいかもしれないですね。あ、こんばんは。せめて今夜だけその声を聞かせて